ヘタレビーボーイです。はい。ね、過去っていうものは隠せるものでもないですし、変えれるものでもありません。僕は、YouTube を一度やめて帰ってきた人間です。で、まあ、動画をですね、一度全部消したんですよね。5、6年分ぐらいの動画全部合わせて800本ぐらいあって、まあ一般人になりたかったのかな。うん、もう、なんか、ねえ、なんかわかんないけど、バイト先で、あれとか、言われたくなかったのかな、わかんない。とりあえず、これが僕の、画面なんで、全部、過去の動画これから公開します。お付き合いください。何時間になるかわかんないけど。公開。わあ、これ初期の一番初めのやつやな。懐かしいな。うわぁ。なんか涙が出てくるよ、ほんとに。こういうことやってたんだなぁと思ってね。初期の頃だよね、これ。初期の頃は、すげぇ楽しかった。動画やってて、マジで楽しかったよな。この時、ニートやってて、ねえ、完全ニート。で、YouTube 見つけて、いやー、その時嬉しかったよな。居場所が僕にもあったんだ、的な感じで。でね、ああ、もうこれ森島だね。森島もね、まあ、知ってる人は知ってると思うけど、今もう、行かれて。あ、行かれてて、天国に行かれて。いやー、うわー、ああ、これ初めてヘタレビーボーイで公開したラップだ。あ、これテレビディスってるやつや。いいや、公開しよう。いいいい、しがらみなんてもう気にしてられんよ。あ、これが2曲目の曲だな。卒業公開。あ、これ渋谷でフリースタイルやってるやつ公開。なんだろうな、この時なんか流れがあったんだろうね。なんかこうヘタレビーボーイに向いてる流れがあったんだろうね、この時は。うん。あ、これマホトが出てる。まだ仲良かった、これはね。しかもこの時、登録者、ツイッターのフォロワーが1000人いってありがとうございますっていう。そんなた、あ、メグインさんだね。あ、これ、ぼったくり配信者、地元のぼったくり配信者ディスって、めちゃくちゃ親に怒られたやつだね。そういうことやめろ。あ、これ PDR とミミエ、まだ仲良かった、これはね。これ初めてのオフ会。あ、初めてのニューエラ紹介。で、オフ会での反省点。オフ会で会いに来てくれたけど、俺が待ち合わせ場所詳しく説明しなくて最悪だったっていう。ああ、これが、まほととやった曲や。もういいでしょ、全部公開で。公開。ああ、これオフ会に来れなかった人たちに会いに行った動画。うん。ああ、このコント、B-boy になったきっかけはね、かなり、気合入った。あ、この5000人サミットもめちゃくちゃ気合入れて作った。あ、バンジージャンプ。5000人記念。この時チャンネル登録者5000人とかで、もう、やばかったんだよね。あ、これクレバのパロディやったやつやな。あ、これ初めてのビデオメッセージ。懐かしいな。な、これ夏のオフ会。ヘタレの夏休み。うわぁ。オフ会ありがとうって動画。で、これが初めてのライブ。メグインのライブ行ってきました。YouTube 始めて1周年。
あ、名古屋でオフ会やります。あ、懐かしい。あ、これ名古屋台風で行けなかったんだよね。あ、初めて生放送に呼ばれた時はね、ユーストので、金沢から緊急報告、1万人記念ニートの歌。あ、この歌なんかね、聞きたい人多いんだよね、なぜかね。ビデオメッセージ、飛び降り、あ、このやっぱ俺はコントが好きなんだよな。なんか作り込んだ動画が好きなんだよね。あー、パラノマルアクティビティ、これもよく頑張ったと思う。自分なりにめちゃくちゃよく頑張ったと思うよね、これとかも。で、これが、あー、もう一回3度目のオフ会か。うん。で、あー、そうだね。でね、この頃から冬のオフ会やった頃からちょっとね、精神的な変化があったよね。なんだろうね。こうさ、僕はやっぱラップとかが好きで、ねえ、ラップが好きなんだよ。ラップとか作り込んだコントとかが好きで、そういうことやってるとさ、やっぱ毎日投稿とかできねえじゃん。まあもちろんやれってできるけどさ。で、結構この時みんな毎日投稿とかで、きつかったよね。うん。で、ああ、もうそうだ。ここからブレ始めてる。ちょうどこの辺だね。うん。2013年の2月あたりから、ああ、このハーレムシェイクとか、完全流行りに乗っちゃってる。超ブレてる。で、あ、ビログ PDS 初対面の時はね。ビログなんて俺やんねえし。うん。でもやっちゃってんだよね。みんなやってるから。っていう感覚だったな。で、悩み相談始めて、叫ぶ企画始めて。で、これの時からなんでこういう企画始めたかっていうと、やっぱ毎日投稿を意識し始めてるんだよね。うん。あ、メグインさんと街で会った時はね、中野で確か会ったよな。これ確か。あ、ニートの歌、太鼓リミックス。僕のビートでなんかリミックス作ってくれた人がいたんだよね。あ、これあれや、三つ秋 T。これはマジで、瀬戸さんのおこぼれをもらおうとしてて、俺最悪。で、あ、卒業。でもこの頃からちょっとやばかったね。うん。あ、ここら辺から、あ、就職、あ、スーツ着始めて、あ、これね、なんでこんな動画がいくんやろな。あ、これリスナーさんに会ったって動画で、これなんかリスナーさんの親から注意されて、これ非公開にしとったから、これは速報ができないかもしれないな。うん。あ、いやー、でもここか。これがリベンジ動画があるからいいのか。あ、瀬戸さんとやってるやつやな。そういういろんな人と絡んだよな。うわー、これとかも、清見とかも、本当はやりたくなかったよね、こういうのね。あ、これ海で叫んでるやつ。多分これダンテと一緒に行ったやつじゃないかな。あ、ここら辺もブレてるね。完全ブレ始めてますね。あ、で、これ超ライブって初めてケン君と絡んだやつっすね。あ、無責任なんだよな。勝手に動画を非公開にするとかもな、やっぱり。初めてのヒップホップステーション、ほら公開しますよ。ああ、これがあと何百本ぐらいだ。あとまだ、あとまだ600本。
ヒップホップステーション第2話、頑張ってたよね。あー、これ世界のクリエイター50人に選ばれて、いや、そこまで言ってたんだ、俺。今、全然ダメだよ。I love hip hop。 あ、ニューヨークでライブしたやつだ。うわ、これとかも超楽しかった。で、これ、外国人に日本語ラップ挑戦させて、大変だったよね。あ、で、これ、黒人さんのお店でキャップ買って、そこにいた女の子、超可愛かったやつ。めちゃくちゃエロい目で見てた。その子のこと、俺が。あ、アメリカでフリースタイルやったやつな。これが、いや、50万再生いくんだ、これが。叫ぶ企画、これはね、やりたくなかったね、本当は。頭痛くなるから。なんかね。あ、縄文人ラップやったね。パナソニック。これもあったね、パナソニックの仕事も。俺、こん時いろんな仕事してるな。この時かなりいろんな仕事してる。この時やっぱ伸びてたんだろうな、かなり。あ、これあれか。でもこの時もネタ切れてて、コメミラップとか、この550円のラーメンうまいとか言い始めちゃってる。あ、これチャリがパクられて、あ、でもこれは俺好きだったな、この動画。チャリがパクられて、電話したんだよ。あの、撤去センターに。で、そして撤去センターのおじさんがすげえいい人だったっていうお家で、あ、これアメリカ行ってくる動画だ。アメリカ着いたよ。へぇ、あ、弟と羽田まで。弟もよく顔出しで動画出るよな。あ、これでアメリカの超可愛い店員さんに俺がナンパしたやつや。あ、で、これいただきますってアメリカで言わないで怒られたよね、日系人に。ライアンたちだよな。ニガヒガって知ってる？めっちゃかっけえ。あの、超有名な YouTuber で、向こうで。で、アメリカでバスケやって思いっきりこけた。いいじゃない。あ、またバスケ。なんかさ、アメリカ行くとね、みんなバスケできて、みんなダンスできて、みんなラップできてみたいな感じなんだよ。すげくね？なんか日本人ってさ、こう、まあ部活って野球だったら野球だけとかじゃん。サッカーだったらサッカーだけって。でもアメリカとかなんか何でもこいつらできるんだよね。あ、スノボやったやつだな。あ、これ動画相談。悩み相談もやったね。というか逆に悩み相談なんか俺もうやんないと思う。なんでかって俺の方が今悩み多いから。多いよ、僕は悩み今。ねえ。あ、ヒップホップステーション。世界一の DJ やった時やな、これ。伊蔵くん。ああ、で、これギター、ジェアラ・キーノが。ああ、これ初めて銃撃ったやつだ、アメリカで。やっぱ。これとかも、面白いじゃん。そりゃそうだよな、みんな。過去動画見たいよね。で、ああ、これさ、マジでやばいんだけど。これあれだよ。いきなりキスされたからね、俺。いきなりキスされたんだよ。あの、ラスベガスのバーで飲んでたら、ウェーとか言っていきなり見て女の子来て。そういうとこすげーくね？アメリカって。あ、これ、ウィルとドライブしてたやつやな。あ、これ、超太りまくって、低評価してくださいって言ってると。で、これ太りまくった動画。あ、これはおとり動画やな。あ、さよならアメリカ。なんか寂しいわな。でもあいつらに本当お世話になったよ。こういう動画が再生数いくんやな。ああ、ちょっと新聞に載ったやつだ。でも正直もうこの頃はだいぶ困ってたね。もう毎日投稿でしょ。で、僕はやっぱそういうの得意じゃないからだいぶ困ってた、この頃は。どうしようって、もう毎日がネタ探し、ネタ探し、何か食べに行く、これ撮ろう、何かいいもの見る、これ撮ろうみたいな。どうなんだろうな、そういう精神状態っていいのかね。ああ、これ中国で
タイに行く途中、中国で寄った時の動画ね。中国のファーストフード、うん、結構うまかったよね。でタイ、あー、タイ到着。これ HIS がさ、スポンサーになってやってた動画やばいよね。あー、本番トムヤンク、うわー、うまか。あー、タイのビーチ綺麗やったわ。あー、プーケットの繁華街も行った行った。うわー、タイでマカオでオカマのショー見たわ。見た見た。であと何本だ。お、まだ全然あるやん。あとまだ600本ありますね。あ、ダンテとのダイエット企画だ。ダンテも会いてえな。あ、これ脱臼したやつだね、ダンテと一緒にいるとき。2本目の動画もろもろ報告させてくれ。舞台裏、あ、これダンテも出てる。うん。うわぁ、これ、あ、これもあれ、何の仕事だったっけな。うわぁ、これエイプリルフールのネタだ。笑っていいとも出ることありました。なんとかしろよ、俺のこの、しょうもなさ。お、動画相談、失敗をどんどん繰り返そう。俺、いいこと言ってんじゃん。めちゃくちゃいいこと言ってんじゃん、俺。元カノが忘れられない。そうですか。ツイッターフォロワー増やすとしたらなんかよくわかんない。ああ、女の子のゲストだぞ。うん。ああ、B ボーイファッション。あ、これ、3個目だ、BK ファッション始めたの。これがなぜかヒットしたんだよね、BK ファッションが。この頃だ、いろんなことやろうとか、例えば、何か料理があったら撮ろう、何があったら撮ろうってやってて、その中の1個あったね、BK ファッションがヒットしたね。BK ファッションもやろうかな、どうなんだろう。うわぁ、このラップとかマジ最悪だよ、増税やだとか。これは、とある会社の人と相談して、こういう企画やったらウケんじゃないのって言ってやったラップだから、大したラップじゃねえっすよ。ああ、これ象に踏まれた動画やね、タイでね。ああ、で、アメリカで天ぷらうどん食べたやつ。これダンテとベラベラ、ただ喋ってるだけ。ああ、これケン君のフリースタイル。で、これ動画。でもね、なぜかこう、いい人は周りにいるんやけど、再生数がなかなかいってないんだよね、これね。でもなんかわかるよ。このサムネイルとか見てたら、再生数いかねえよ、この動画の感じだったら。面白くねえもん、この頃。俺はね、全然。ああ、すげえ。ああ、これ女性ゲスト。あ、ABTV ネットワーク。BK ファッション。おぉ。もうキャップとか持ってないんだよね。うん、まあ、うわ、必死だ必死だ。これコメントで励ましてくださいとか、頭おかしいでしょ、どうも。いやー、あー、ケン君とコラボしますってやつだね。ケン君と曲作れた時は嬉しかったな、興奮したな。ダンテとやってるやつだね。あ、一言くれよの最初の企画だ。超しょぼい感じになってるけど、こっから生まれたんや。こっから俺がコメントくれっつって一言くれよが生まれたんや。あ、この頃一番再生数が低い頃やね。一番低いんでもう3000とかやと思ってる。あ、でも2万ぐらい。うん。あ、ヒップホップステーションだってね。あいつめちゃくちゃ天才だよね。あ、ABTV ネット。うわ、これ、ケン君とギャラクシーの曲作ってたよね。サムズンの。ラップ先生。いろんな企画やってたね。なぜか、泣かず飛ばずなんなんだよな。うわ、金髪美女にカッコつけるダサいやつ。これとかももうネタがない人がやることですよね。日本語ら、あ、うん、やっぱり2014年ぐらいからはもう負けモードが入ってますね。あ、佐々木朝日さんと初めての恋愛相談だ。あ、これから結構グイって流れが変わったんだよな。あ、一緒にヒップホップステーション来た時だ。
一言くれよのこれ2個目、朝シャキッと起きようぜ俺の自分に言えよっていう、タクシーに乗って興奮する日もやばー俺マジでゴミだよやってる動画本当に。タトゥー入れてみた。いやー、あーラスベガスのクラブで撮影したやつボロ酔いした時だこれ。俺この時黒人の女の子あれしようとして、そしたら後ろにバッグがいて大変だったんだよ。連れられて拉致られて、俺超ダッシュ逃げたんで向こう通りてる時、マジ殺されるかと思った。あー歌手版ね、あー恋愛相談、なんかやっぱ動画見てるとやっぱいいアイディア、やっぱアイディアがやっぱ10個ぐらいあって、そこで本当に、あ、はじめしゃちょっと俺の動画見て出たことあんの、うお、なんかね、あーこれきつい、やっぱり悪い、なんだろうな、ほんといい企画ってめちゃくちゃアイディア出さないと生まれへんよね、僕みたいな人間の場合は。わあでもここもちょっと困ってるね、もうわかるのよ、うわ明日ワールドカップです、これもう最悪、明日ワールドカップ日本対コートジボワールで興奮する俺みたいな動画出してんだけど、完全に検索狙いだよねまあ YouTuber として正しいんだけどちょっと恥ずかしいよね今見てて。秘宝ハードディスクが2個壊れた、あこんなことあったな、でもこんなこと動画撮る必要ねえじゃん。俺ももうね37になってね公開、あこれパーマかけたやつだ、俺これねめっちゃくちゃディスられると思ったんやけど意外と似合ってんじゃんみたいに言ってくれて、いや全然似合ってないと思ってた。ヒップホップ豆知識、あお飯テロ、おいいね、でもなんか飯テロはいいよね、やっぱ人間食べるしさ、それはやりたい。おう、ヘタレサメ、この時はでも必死すぎて、うわーこれはマジでやばい、この動画マジで恥ずかしい、一人 MC バトル、ヘタレビーボイブイエスギャングスター X、 あはっもう鳥肌が立つよこれは。ここまでして再生数欲しいの君、しかも滑ってるし、であでもあーこれはもういいや公開しちゃえ、あーこれおもちゃ開封してるやつね、あーおもちゃ開封とかね、ウェットサウナスーツゲッツ、なんでだろう、たかがサウナスーツ誰かからもらっただけで動画にしちゃう俺、よっほどネタに飢えてたんだな、ほんとに。もうネタ、ネタ、ネタ、なんでもネタ。渋谷案内、あ、これなんかの仕事やな。あ、で、これサイプレスウェイのが PDS に。ドン引き。あ、これ雨でこけて、あれだわ、血が出た動画だわ。二日酔い。あ、これ好きだったな。寝てたら怪獣。これなんかね、企画に参加したやつだね。ヒップホップステーション ABTV ネットワーク、初キスって佐々木朝日さんがプチューとかやってるやつだよね。でも俺思うんやけどね、あの本当に佐々木朝日さんをあそこまでこうド S な感じでいじれる人って俺だけだったのかなって思う。なんか気使うじゃんみんな佐々木朝日さん、あこれ関根理沙さんに電車で会った時の写真だよね、家がその時近かったらしい。でなんか佐々木朝日さんってさ、なんかちょっと YouTube 界の和田アキ子みたいなイメージじゃない、ちょっとなんか古株でちょっとオーラもあるし、ドシッとし、なんかドシッと性格的になんかこうはっきりしてるし、そういう女だからめちゃいじってやりてえと思ったんだよな。あーこれアリスが来た時だ、ヒップホップステーション、これデスソースメントスコーラ、やめなさいって、やるんならとことんやりなさいって。あボーンスタジオ来たね、学校であだ名がフルチンだぜ
BK ファッション。BK ファッションも服めっちゃ買わなきゃいけないから、こういう再生数で金がない人にちょっときつかったよね、やっぱね。草津の中心で愛を叫ぶ。うん。あ、そう、あ、シゲも出てくれたね、ボーンスタジオの中でね。カズさんのモノマネ。PDS メグイン冷たい。自宅でバリカン入れて、もうこの辺もブレてるね。お前まで一体何がしたいの？イナゴ食べてみた。あ、これとか最悪。これマジで最悪だわ。あー。美女マジ、うん、あ、そうだね。あ、これは面白かったな。なんか、女の子がし、ゲストの女の子が真剣に有名な人で歌歌ってんやけど、その時にガヤでイエーって言え入れてくれって言われて、イエーとか言うべきじゃん、イエーイエーみたいな。そしたらイエーって言っちゃって声が上がっちゃってさ、そしたらその子つぼっちゃってずーっと笑っててやばいよね。そうで何回歌うんだけど、ちょっとやめてくんないみたいなって。あー、こんな動画もあったなあ。でもこれ受けたんだよね。あ、なっちゃん、なっちゃん元気ですよ、うさぎのなっちゃん。弟とバーベキューしてたら雨に、リフトでいたずらしてたら、はあ、あ、でもなんか心が安らいできたよ。うん、すっげえ心が癒される今。前の動画見てて公開してすっげえ恥ずかしいけど、めっちゃくちゃ正しいことしてる感覚。いやー、公開していってますよ。で、あと420分、お、もうすぐじゃん、半分ね。公開、ヘタレ水族館、いい加減にしなさいよ。ヒップホップの歴史、ケン君、うわ、おしっこ飲んでみたって。もうこういうのだから行くんだよな、再生数がな。はい。で、俺今 Google からアドセンス止められてんだよね。あのラップでめちゃやばいこと言ってて。ラップさ、バイリンガールが来た時だね。バイリンガール、この時独身ですよね。告知、イベントやるから来い。また佐々木朝日さんいじりてえな、マジで。うん。なんか向こうのチャンネルに出て、めちゃくちゃ暴れてみたい。なんか。なんか、すげえ新しい佐々木朝日さんを俺引っ張り出せる気がするんだよね。うわっ、これ最高。これはマジで俺誇り持ってる。タイのジャングルの中に俺裸で飛び込んだんだよね。もうなんかそれなんだか世界不思議発見みたいな感じで、もうこんなジャングルの中で、これ絶対見てほしいんだけど、もうなんかこんなでっかい魔物が出てくんのかなぐらいに思った。これマジマジ、俺今素だからね、話してる感覚。バンドでフリースタイルね、あったね、これ、逗子の方、湘南の方かな？バイリンガール。ああ、もうこれクソだよ、iPhone6 が発表された。でももうね、うわぁ、BK ファッション、ねえ、かっこ悪いね、僕ね。金髪した動画だ。これはもうほんと、その時、なんとかしろって言われたね。さすがにですね、もうこれなんとかしろって。メグイン。でメグインがさ、めちゃくちゃやっぱキャラ強くて、メグさんが。で、あ、この金髪、これもいい動画やね。これ絶対見てほしい。で、メグさん、で、ケン君がさ、ケンダ390がヒップホップステーションで YouTube の人いっぱい会うじゃん、俺が紹介して。で、メグインが一番なんかこう、面白いって言ってた。なんかすげえキャラが強いみたいな。最高みたいな、ね、あれぐらい突き抜けてる人最高だよねみたいな。さよなら金髪ってね、別にさよならでもクソでもなんでもないんだよね、金髪なんて。さよなら金髪はやばいよね。あ、ネガティブすぎてすごいラップ、メグイン、切ない話と。これ滑ってるね。うんちとおしっこ混ぜて飲んだんですか、すごいですね。みんなへの日頃の感謝の気持ち、何言ってんだろう。そういうのを言わないで動画でネタで出せばいいんだよ。うん。なんか、すげえ、
いいものもあるんだけど、恥ずかしいことの方が多いね、過去の動画。ちょっと待って。え？俺の曲なのに、著作権侵害の申し立てがされて、どういうことなんだろう、本当に。自分で作った曲で、なんでちょ、まあいいや。どうでもいいや。あ、これ山口行った時だな。赤毛にした、とんでもないことに。うん、それはなるだろうね。佐々木朝日初ラップ、これバカだよこの動画マジ。 BK ファッション H&M のジャケット購入は？は？もう一度言うよ。 BK ファッション H&M のジャケット購入、いろいろ合わせてみた。痛い痛い、痛すぎる、うん、痛い。でも痛い日の方がいいのかな、 YouTube 上は。ダサすぎ、思い切ってライン入れてみた。この時は自分らしさもクソもないんだ。あー、ハロウィンで恋愛相談やったやつだな。またやりてえな。俺あれはすげえ楽しかったんだよ、恋愛相談は。ただやっぱ取りだめしちゃうから、あれよって、例えばなんか佐々木朝日さんと会って何回もやるじゃん。何回もやって、でそれでこう結局なんか取りだめが苦手な人っていて、まあ俺もそうなんだけど、やっぱさ、その日撮ったものをその日編集してその日公開したいみたいな YouTube だからね、なかなか4本も撮ってそれに合わせてっていうのはいかないですよね。札幌一番の美味しい食べ方、どうでもいい、どうでもいい。ヒップホップステーションまとめ、あ、これまとめ出したのはネタがなかったからだね。恋愛相談、女の子からのボディタッチはありだろ、ありだと思いますね。最近もう女に全然触れてねえよ、本当に。本当に触れてねえよ。マジで触れてない。ああ、これ、ジローが初めて来た時の動画だ。かわいいよな。あ、大地と2時間でビートボックス作った動画。おお、スリックチックスが来た時はね、ヒップホップステージ。あ、これ、ダニエル・ウェリントンの仕事や。ハロウィンメイク、どうでもいいどうでもいい、すっげえつまんねえやってること俺。あ、3人でプリクラ撮った方がね、これやめてくれって言ったの、一緒にね。でもいいじゃないですかっつって公開した。ちょうちんに LINE 入れてもらった。あ、ちょうちん元気、ちょうちん元気聞いてねえか、もう見ねえよな。中3でEカップの女の子、あ、がむしゃら公開します。これは好き。KP の時やってた曲をもっとパワーアップさせた。納豆と梅混ぜてみた。で、で、あ、光るスニーカー。これはね、いい動画やと思うな。あ、売られ演奏で始めます。あ、これはいいよね。要は、ちょうちんが、朝井さんと恋愛相談やってるじゃないですか。じゃあ、売られ演奏でやりましょうよ、みたいな。確かになっていう。でも、なんだかんだ言ってね、こう、やっぱ、上がり下がりがあるんだよな、YouTube やってると。いい企画、こういう時もあるし、こういう時もあるし。お、あ、ジロー初めての散歩や。あとどれくらい、おお、あと300、もうすぐや。公開恋愛相談、あ、ちょうちんと裏恋愛相談、以後フリースタイル。なんで著作権なのこれ、ヒップホップステーション俺の動画で。 BK ファッション、あ、これ外国人の女の子とコラボしてる。あ、ヨウさんだ。クリスマスワンマンライブやります。あ、ワンマンライブとかやってたよね。で、ちょうちん、以後、うわ、クソキメこれ、クソキメえ、何これ、ブーメランモヒカン、最悪。高一でエッチして妊娠してた。 BK ファッション、女の子に彼氏の、うん、よくわかんない。大好きな女の子を伸ばす、うん、母親が風俗デリケーション、ああ、ヘタレママの実態、そんま食わないと切れる。あ、これ面白い。そう、なんかね、サンマ食わないと切れるんだよね。
これはちょっと面白いな。こういうのは最初に言ってなくても面白いなって思う。これさえアカウント停止って動画上げてドッキリで、アカウント停止したらそこから上げれないじゃんっていう。超ゴリゴリのストリート系。渋谷の女の子は何人彼氏いるのか。あ、確かにそう、面白そうだね。これもう一回やろっか。渋谷の女の子は何割彼氏いるのか。そう、それ知りたいよね。確かに知りたい。そうだよね、渋谷で歩いてる女の子が何人彼氏いるんだろうね。確かに。クリぼっち、あ、ワンマンの即興フリースタイル、東北美女 B ボーイ、うん、彼女とトイレで、はうわ、この時の新年の挨拶、2015年だよ。4年前で。スナップバック、イマジン、エタレビーボーイ。エロくなく女の子をお泊り誘う方法。エロくなく？どうやってんだろうな。エロくなく女の子をホテルに誘う。行こっか、みたいな。ああ、スマホ動画。BK ファッション。やばい、 BK ファッション、 H&M のメッシュ T シャツ。 BK じゃないから。あ、これジローが俺にキスしてくれた動画だね。これはマジ奇跡だよ。激うま家系ラーメン、あ、食いてえな。今日俺何も食ってねえ。最近なんか考えることが多くて、なんかめちゃくちゃ食欲が減っちゃって。ジロー愛してるよ、公園お散歩。あ、こういうのもいいよね。なんかこういう何でも動画にしてたっていうのはいいあれなんかな。とか曲系のやつ全部著作権申し出されてるよね。ジローが美女ナンパ、あ、 MC バトル、あ、これも面白いね。メンズトーク、あ、これも企画やろうって向こうから言われて。確かこの人さ、確か今有名人になってるんだよね。なんか一般の素人で僕の動画出てくれた人、なんかね有名人になってるんだよね。よし、あと何百本だ。うわー、恋愛相談、イエーイイエーイ。ヘタレのオリジナルパーカープレゼント、これはめちゃくちゃあれ。ネクストアップ、 MC バトル、エースとかね、すげえよな。元気かな。 MC バトル、ジローとシャボン玉。なんか思うんだけど、俺何がしたかったんだろう。いろんなことやりすぎてんじゃん。なんか何がしたかったんだろうね。なんかさ、いろんなことやりすぎて泳いじゃってる感はあるよね。 YouTuber 必見、セルカボ激安でゲッツ、うん、あ、そうですかっていう奇跡。あ、これをなんか聞きたい人多いんだよな。どうぞ聞いてください、こんな曲でよければ。歌詞奇跡、あ、BK ファッションオリジナルパーカー、風邪ひいていかれた人、女子に告白できねえ。うわ、ディアミーディスってるやつだよね、これ。 Google の曲でディアミーみたいなのがあって、それをなんか自分が女になってビッチなふりしてやってるやつだよな。うわ、新曲、うわ、この曲はクソ曲、この曲はクソ曲。でも公開する しちゃおう。もういいよ、公開でいいやじゃん、全部もう。フローラッパーにインタビュー、 ABC な、だからなんで俺の作った曲なのに。著作権ね、不思議。もうどうでもいいけどさ。はい、佐々木朝日さん、はい。明日俺のおっぱい揉みたい人いる？本当に意味が分かんないよね。何がしたいんだろうこの人って思う。うわー、これもクソキメや、この動画も。クソキメ、俺頭、俺マジで薬でもやってんじゃねって思うから頭おかしいよね、これ。
あ、これ PDS のパン工場宣伝したやつだね。非公開ネタやワンマンライブチラ見せ飯テロ。あ、ここの油そばはクソうめえ、マジで。それは間違いないこと言える。佐々木朝日さんと付き合ってます、付き合ってません、ウケる。うん、でもなんかね、何かがおかしいね、この辺。もっとさ、勝負するものを決めてバシッてやった方がいいよね。うん、まあ一個一個面白いとこいっぱいあんのかもしんないけど、君は一体何がしたいのっていう感じ、今ここら辺の2015年の動画は。モテる色、うん、JK にディスられてきた。あ、これ楽しかったな。あ、これはギャラクシーのイベント行った。勝つくれよとかもあったら、これもクソつまんねんだな、この動画もな。超ライブに出ます。あ、超ライブ出してくれたんだね。なんか信じられねえよ、超ライブ出たとか。ねえ、どうしましょうかね、これから人生ね、っていう感じですからね。心理的にまだ感覚は戻んないんだよな、昔の頃に。油そばは食いて、なんか飯食いて。あ、佐々木朝日 PDS 川に落とすと、これ面白いじゃん。佐々木朝日落とせる、ガーッと落とせる、それなかなかいねえじゃん。あ、手紙。4時間で一緒、あ、これ一緒の撮る曲だね。いや、動画はこのまんまでいいんだよ。はあ、クソつまんないこの辺、やっばい、この辺もう本気でつまんない。下駄とジンベエで全身合わせてみたい、夏先取り。クソつまんない。え、なにこれ、商品バトル、最強のエネルギードリンクはどれだ。やるんだったらもっとがっつりやろうよ、そっちの方向で。 YouTuber 修学旅行 in 京都。ああ、これ松島君とのディスだね。で、これは戦国 MC バトル出た時のやつで、 MC バトル実況ケン君とやったやつだな。BK ファッション、うわぁ、いやぁ、やばい、この動画出そうかな。まあ、いや、一応出そう。一応僕はちゃんとこういうことやりましたよっていうことで、動画を公開してるんですっていう動画は出しましょう。てか、おかしいじゃん、言ってること。だって、BK ファッションYouTube10 周年 T シャツ。いやー、もっと突き抜けようぜ。完全に突き抜けないとダメよ。うん、本当に無理だよね。もうこれは売れないでしょ。松島が家に来た、うん、You to the answer。 スタイリストの彼女できました。は、あ、アンチコメミ、これもいいんだよね、面白かったよ。女の子からビデオが届いた、そんな時もあったね。みんな愛してるよ。は。好きなことで生きていけないから働きます。あ、これはいいんじゃないかい？それはいいんじゃない？あ、それはいいんじゃないかな。
あ、ダメだ、俺これ会社の制服ディスった動画でこれやばいんだ今。超幸せ、リスナーからさんからもらったプレゼントに感激。うんね、嬉しいよねそういうのはね。即興ラップ送別会フリースタイル、一言くれよ。うん、ん、あ、これか。あ、奇跡の一本松で、うわー、これでいろいろ煽ってるやつや。東北オフ会、ギャラクシー6紹介、16万、YouTube 人生を振り返る、勝手にどうぞ、応援コメ読んでみた、どうぞ、おすすめラップ動画、 H&M でナフツ服ゲッツ、 PK ファッション。やっぱやってることがしょぼいと思うね。本当にしょぼいんだよね。こうこの人が成功するとは全く思えない、今こうやって見てて。全く思えないよね。僕が10キロ痩せた、ダイエット紹介。学校でうんこ漏れましたか。そうですか。さよなら最高のやつ、もうただの何がしたいんだか全く分かんない。あ、テレビタックルでた時の動画ね、これね。あ、それで多分テレビタックルあたりから、そうだよね、なんかいろんな YouTuber に嫌われ始めたんだよな。テレビタックル出てなんかで、俺がいろんなこと、いや俺はこうだからみたいに言ったら、いろんな YouTuber が何お前みたいになっちゃったんだよね。働いててよかったと思えた気持ち、あ、そうですか、へえ。この時職場の人で誰も俺のこと相手してくんなかったんだけど、一人の人が、先輩が頑張りなよって言ってくれて、すげえ嬉しかったんだよな。あー、これね、韓国のこと、外国人ね、在日のこと、うん、ナマコ、大物 YouTuber に嫌われても構わない。おう、この時暴れてたね、暴れてるね、私めちゃくちゃ暴れてるね、暴れるに暴れてるね。元カノに振られた理由、そう、俺、あ、そう、振られたね。ヘタレとマホとどっちがすごいって、 なんでここら辺から、ま、もう覚えてねえわマジで。 YouTube やます、アンチコメ、誕生日ドッキリ、誰のだろう。でもこれガチだよ、ヘタレの剣弾をプレゼントします。トレーナー、金髪美女からメッセージ届いた。マホと、あー、これなんだろう、ここら辺からなんか、なんかあったんだろうね。マホと今、いいや、これ全部公開しよう、別にいいじゃん、どうでもいいよ。ファンとの恋愛ってあり、ありでしょう。アンチトレーナー作るの、でもすっげーとんがってる。アンチトレーナーとかやっば。イベントで僕とハグしませんか。はぁ、はぁ、お前どこの韓流スターだよ。誰がお前とハグしたいかねえ。マジで誰がお前とハグしたい。いやー、ひどいよ本当に。うん、痛い、なんか見ててこの人痛いなって感じ。でもまあ今でも痛いのが流行ってるよね、なんか海外とか見てても。誰でもポジティブになれる方法、あ、そうなんですか。そんな方法あるんですか、ヘタレさん。昔のヘタレさん。どう差別を乗り越えるか。うん、どこまでも、未公開映像。未公開映像？何言ってんだ。
金は大事だけど目的じゃ、やっぱさ、金がない時って金がなくてもいいやみたいに言っちゃうんだよな。柴田の方がいい。あ、ここら辺から出てきたんだな、柴田がなんかな。出てきて。なんで揉めたん、あ、でもあいつは結構、俺がテレビ出てくるのあいつ調子こいてるね、みたいな。言い始めたよね、多分。炎上について。炎上はいいことだと思うな。うん。なんて言ってんだろう、俺、この時炎上について。炎上は、うん。別にそんなに悪いことだともう我慢できない。ああ。今年は丸くなって、あ、こっからすっげえ、とんがり出したんだね。なぜか知んないけど。ほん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 。なぜかこっから毒キャラになっていったよな。まあ、いいんじゃない？別に。僕は僕ですからね。男女平等について。いや、平等じゃないでしょ。どう、平等なわけないよね、男女がね。だって男女がさ、だなんでじゃあ毎回ご飯行くとき男が払うわけねえ、別にいいんだけど払っても、なんで毎回女が養われる身でおしとこで養わなきゃいけないわけ、おかしいじゃんその発想が。あ、もうここら辺はやばいよね。あ、もうでも全部適当な動画やな。うん。俺の夢はゲーム実況で生きていくことだみたいに言って、わ、もうここはもう攻撃的ですね。すべてが。ついに頭おかしくなりました。うわ、でもこれで3万いくんだ。すげえ。あ、やべえ、これ元カノと映ってるやつ。柴田や増尾のように。あ、これ関係ないよね、柴田はね。はぁ、まほとテーマ全部話します。うん、いいんじゃない？これは別にもう。うん、これはもう別にいいや。なんか負けとかじゃなくて。うん。なんかかわいそうじゃん。別に誰か違法アップロードしてんでしょ？そういうのとかも全部。いいんじゃないですか？ご勝手に。あ、これ柴田にメッセージ送ったやつだ。向こうから来て返したやつ、こんなことあったんやな。KP トーク。でもこの時すごかったんだよね。なんかやっぱチャンスだったと思うんだよね、この時ね。トイレが壊れた。あ、どうでもいい。うん。でさ、ランラップ。うん。サナギペーピー蘇生オッケー。 BK ファッション、ちょっともう動画飛ばしになっちゃってるね、これもう。もうどこでもまあいいや、でもほとんど公開してますから。あー、男女の友情ありえますか？ありえないです。え、何 YouTube 活動休止って、何これ。あ、活動開始してる。あ、ちょっと休むって言っただけだよね。この時目が いっちゃってるよね。俺。スシローバイト。あ、そうですか。あ、でもこっからもう、なんだろうな。何かやめたいと思ってたのかな。わかんないけど。おう！おう！そろそろだ。お、そろそろ終わりだ、終わりだ、終わりだ。イエーイ、最後のページ。この動画アップしちゃってもいいのかな。いいと思う。ヘタレビーボーやめるべきか、ここだよね。で、これで本当にさよならしちゃったんだよ。はい、終わりました。はい、すべての過去の動画、おそらく 99% のもの公開しました、一部以外。やっぱね、うん、未来は変えれる。今も変えれる。過去は変えれない。ってことで。はい。あ、でもなんかすっきりしたわ。ありがとう！
よろしく。